若く思えて車を寄せた雨上がりの店。皆さん、今年もふるさと区民祭りの季節がやってきました。今日8月1日と明日8月2日の2日間、このふるさと区民祭りは馬事公園で開催されます。世田谷区を挙げての夏の祭典ふるさと区民祭りも今年でちょうど10回目を迎えました。会場は楽しい催し物でいっぱい。皆さんもご家族お友達をお誘い合わせの上、ぜひお出かけください。ふるさと区民祭りは区民の連帯感と郷土に対する愛着心を高めようというのがその目的。世田谷に住む80万の区民が一丸となって作り出す新しい形のお祭りです。自然が豊富な馬事公園の会場いっぱいに催し物は盛りだくさん。さあ、今年は何が飛び出すか、ちょっとその一部をご紹介いたしましょう。小さなお子さんにはこんな SL などいかがかな。本物そっくりなんだぞ。あらら、大人まで喜んでますね。その他にもとにかくでっかく遊べる催し物がいっぱい。子供からお年寄りまで家族揃って楽しめますよ。見つめよう心のふるさと、広げよう心のふれあい。ふるさと区民祭りは祭りを通して世田谷をふるさととして見つめ直し、区民同士の交流を図ろうというお祭りなのです。そして何よりも区民祭りは区民が自分たちの手で作り出すお祭りです。出店、イベントをはじめ阿波踊り、盆踊り、とにかく今日までの準備も大変なものでした。皆さん張り切っていますよ。そしてふるさと区民祭りの大きな目玉、おみこし連合行進。世田谷の各地区から集まったおみこしが一堂に会します。10回目を迎えた今年は山車、太鼓を含めこれまでの最高25機が参加します。それぞれの町を代表してやってきたおみこし、そのおみこしに込められた人々の意気込みをご紹介しましょう。まずはじめに上馬の宮本昭和会。ここのおみこしは60年もの歴史あるおみこし。今年は区民祭りのシンボル飾りみこしに選ばれたんですよ。どうです、立派なもんですね。昭和3年に作られ60年の歴史を持つ、昨年修復されたばかりのピカピカのおみこしで、区民祭りに、参加いたします。頑張るぞ。おお、続いて区民祭りの会場馬事公園のある洋賀のおみこし、洋賀若獅子会です。こちらもなかなかのようですよ。私たちの町の自慢の洋賀若獅子会のおみこしはこれです。さあ出てきました、出てきました。いやー、しかし皆さん威勢いいですね。おや、男性に混じって女性の皆さんも張り切ってますね。さてこちらは烏山のおみこし。烏山には町会が3つあり、それぞれが立派なおみこしを持っているんです。つまり3つもおみこしがあるんですよ。昔からやっぱりあの中軸、下軸、上軸っていうようにして、それでそれがあの町に変わったわけです。どこでもやっぱりほら、買う時にはよそで買うよりもまたその上その上とようにしていくから、だんだん立派になっちゃうんですね。
世田谷区じゃこんな立派な神輿が3基もあるのは金沢しかないぞ。今年はこの神輿で繰り出すぞ。よし初めて参加するおみこしをご紹介いたしましょう。蒲田のおみこし、天神社蒲田同志会の皆さんです。出来たてのほやほやのおみこしで初参加します。同志会がですね、発足しまして、ちょうど10周年目になるわけです。それで世田谷区の区民祭りですか、それも10周年ということで、それではもうおみこしも新しくできたことですし、ぜひとも初参加でもって本気になって、やってみようということなんです。若い者が前からもう来た買いたいっていうことを目標に一生懸命に働いておりまして、それが実ったわけで、新しく買うことができました。蒲田天神社のおみこしが初めて区民祭に参加する、頑張っていこう。皆さん気合が入ってますね。おみこし連合行進もがぜん盛り上がります。それではちょっとユニークなおみこしもご紹介しておきましょう。岡本から参加するおみこし、こちらは威勢のいい女みこしですよ。岡本女子むつみ会の皆さんです。おやおや、君も頑張ってるな。この岡本ふるさとという印象を残そうというで、皆さんがね、こう気の合った人が集まっていただいて、こういう組織ができたということですね。男に負けない、担ぎ方しますから、どうぞ皆さん来ていただきたいと。世田谷区民祭り岡本女子むつみ会、みんなで頑張っていきます。いやーすごいですね。ほんと負けそう。そしてこちらは梅ヶ丘代表、梅ヶ丘ファイターズという少年野球チームの担ぐ子供みこしです。野球っていうのはですね、一人では勝てないと、それでですね、おみこしも一人では担げないと、そういうですね、チームワークをですね、しっかり身につけるために、野球チームのですね、子どもたちにですね、おみこしを担がしているわけでございます。みんなでなんか騒いでやったりして楽しいから、みんなでやるから面白いから楽しいけれど、肩にかかるのでちょっと肩が痛くなります。海川君のために頑張るぞ。野球チームというだけあって、みんな野球帽をかぶって担いでいますが、これまたユニークですね。さてこちらは北見団地自治会のおみこし、ここのおみこしがまたユニーク。これ実は皆さんが自分で作った手作りみこしなんです。どうです、それなりに立派ですよ。これは図面もなきゃ何もないんで、要するに思ったままできたもんだと思うんですけどね。屋根はケーキ屋さんのね、箱らしいんですが、ですからこれ雨に濡れると弱いんですよね。なるほど、屋根は紙ですか。北見団地手作りみこし、組み祭り頑張るぞ。
手作りならではの味。皆さん盛り上がってますね。おみこし連合行進とは言っても、おみこしばかりとは限りません。こちら桜ヶ丘の愛宕林は子どものお囃子、山車に乗って参加します。子どもたちはね、このまとまりっていうことについてはね、楽しみにしてね、非常に真剣にやってるっていうことですよ。それが全てにね、子どもたちの気持ちがそれでずっと流れていくと私はこう思ってますんでね、一番いいことだろうと思います。お年寄りの方にね、あのちっちゃいけどうまいなって言っていただくのがもうとても嬉しいんです。みんな間違えないようにできるだけ努力して頑張るので、皆さんも見に来てください。いろんな人が参加します。昔から住んでいる人も、新しく世田谷に来た人も、みんなが一緒になって作り出すのがこのふるさと区民祭りなんですね。さて、今年の目玉もご紹介しましょう。音と光のファンタジー、レーザーと電子音楽のショーがあります。演奏する小熊達也さんにお話を伺ってみました。空間時間、難しく言うと空間時間というものと、それからあと人間の融和、あるいは人間の愛、連帯みたいなものをテーマにしたものにしたいと思うんです。そして大空の冒険スカイダイビングは今日8月1日の午後0時30分にダイビング。みんなの憧れレーシングカーもやってくるよ。とにかく区民祭りは夜まで催し物でいっぱい。見つけよう心のふるさと、広げよう心のふれあいをテーマに、ふるさと区民祭りは今年も熱く繰り広げられます。皆さんもぜひ出かけてみませんか。